ミハエル君。いやあ、どうだい調子は。やっぱり君も来てたのか、ミハエル君。まあね、でもよかった。やっぱりここまで来た甲斐があったよ。え？君とゴー君を探してたんだよ、ずっと。僕とゴーかい？うん、もう一度、一対一で勝負がしたくてね。やだな、そんな怖い顔しないでよ。本当にもう一度正々堂々勝負がしたかっただけなんだからさ。ミハエル君、世界グランプリのファイナルステージで君やゴー君と一緒に走った時、すっごくワクワクしたんだ。ドイツに帰ったらそういう相手って全然いなくてさ、ずっと退屈してたんだよ。だから招待状を見た時、もしかしたら君たちも来てるかなって思ってここまで来ちゃったんだけど。僕らと戦うために君が。そうだよ。あれ、何か僕おかしなこと言ったかな。うん、そっか、なんでもない。いいよ、勝負しよう。うん、ワールドグランプリで負けちゃった借りもここで返させてもらうよ。望むところだ。来い、ミハエル君。負けちゃったよ。悪く思わないでくれ。僕もここで消えるわけにはいかないんだ。でもこれが君たちの言ってたレースを楽しむってことなんだよね。そうそう、これ僕こういう勝負がしたかったんだ。チームの反対を振り切ってまで抜け出してきた甲斐があったよ。え？いや、こっちの話。でもこれで君たちの強さの秘密が分かったからね。次は絶対負けないよ。ああ、望むところさ。本当はすっごく悔しいけど、ここの勝利は譲ってあげる。残りのレース、頑張ってね。ありがとう、ミハエル君。
吉くん。イエッ、レッツくん。とほほ、まだレースも中盤だというのにもうレッツくんに出会ってしまったでぎす。スピンバイパー対バスターソニックの美しきコーナリング対決は見せ場として最後の方にしてほしかったんでぎすが、やっぱりこちらの予定通りにはいかないもんでぎすな。仕方ないよ、組み合わせ表すらないような大会だからね。他にも見てないコースがあるみたいだし、どこで誰と会っても不思議じゃないさ。まあそれは確かに分かってるんでぎすけど、それにしてもレーサー以外誰もいない大会なんて、やっぱりなんだか気味が悪いでぎすな。うん、結局のところ最終地点の会場に行ってみないと何もわからないみたいだね。それですな。まあそもそも最初から罠にかかったつもりで参加したようなもんでげすから別にいいんでげすけど、まあチームのみんなと戦う覚悟ももうついてたとこでげすし、こうしてる間に他のレーサーもどんどん最終地点に向かっていることでげしょうから、それじゃあわてらもそろそろ勝負と行くでげすか、レッツくん。そうだね。こうして1対1でレッツくんと勝負すると、初めてスピンアックスとソニックセーバーで勝負した時のことを思い出すでげすな。うん、懐かしいね。それじゃあ勝負でげす、レッツくん手加減なしでげすよ。来い、トキチくん。頑張るよ。そうでげす、ワテを倒したんでげすからね、優勝するまで負けてもらっては困るでげすよ。オッケー、任しといて。それじゃあ頼んだでげすよ。